パクランド TV、 パクランド TV。 どうもパクランド TV のパクです。今日は数少ない友達と今日はバーベキューをやらせていただいてるんですけど、今日はこの熱々の粗挽きウインナーでドリルをねやってみたらどうなるか。熱々です。やってみます。早速この粗挽きウインナーでドリルしたいと思います。やってみます。ドリルすんのかいこれめっちゃ熱い、めっちゃ熱い、2回目も熱いしドリルすんのかい